将来のお金の不安をなくしませんか？投資未経験者でも最短で稼ぐスキルが身につく超実践講座、日本投資アカデミー。日本投資アカデミーでは株式、為替投資で稼ぐためのノウハウやお役立ちツールをご提供。少資金からでも毎月30万円以上の副収入を目指せます。詳細は公式 LINE、公式 YouTube にて。お疲れ様です。引き続きですね、話していきたいんですけども、マネージャーさんの中で、はい、所沢のタイソンという本の中身と、はい、YouTube で動画が上がっていることで、はい、これは明らかに虚言だなと思った内容などありますか？そうですね、まあ証拠がないもの、裏が取れてないこともあるんですけど、私的には大概嘘じゃねえかと思ってるんですよ。で、まずは、お名前ちょっと出していいかわからないので伏せさせていただくんですけども、多分言ったらわかると思うんですけど、元格闘家のチャンピオンの方を、その方が現役の時代になんかぶっ飛ばしたみたいな話が多分、本人も動画でも言ってると思うんですけど、それに関してはちょっと私は、まあ当初はもちろん信じてたんですけど、今となってはまあ嘘だろうと思ってるんですが、その根拠というか、証拠ではないんですけど、まあそうなんじゃないかなと思ってる理由としては、まあ私は、久保の方から、あの話って本当なんですかって聞いた時に、あ、本当だよ。だって、証人いるもんって言われて、まあ何々さんっていう証人がいてさ、何々さんっていう人も見てたしって言われたんですけど、どうもなんかそれは違うんじゃないかなっていうのがありまして、その方と、その証人として名前を挙げられた方と直接、まあ、なんていうんですかね、連絡取ったりとか、それ聞いたりはしてないんですけども、まあちょっとその方が以前、そのタイソンの喧嘩をしてるところは見たことがないっておっしゃってたっていう情報を聞いたんですよ、そのファンの方から。そう言ってたよっていうふうに。見たことないのになんで証人なんだろうっていうところはやっぱ疑問に思ったんですよね。で、これって別の方もそうなんですけど、その、まあ、ご存知の方はいると思うんですけど、その、久保ってファンの方とすごい交流があって、いろんなファンの方と会ったりとか、あとはチームタイソンっていうグループライン、ファンクラブみたいな感じなんですかね。そこでファンの方と交流したり、まあ個別に LINE とかもしてるんですけど、そういったファンの方の中で、同じことを言われてる方がいたんですけど、その格闘家の話って本当なんですかって聞かれて、本当だよ。あ、そうなんですね。だって、まあ、俺の知り合いが見てたから、みたいな感じで言われて、まあ、ちょっとお名前は伏せさせていただくんですけど、そういった感じで証言に上がってたのが、私が聞いた時とは違う名前の証人だったんですよ。そこでもう辻褄が合ってないから、まあこれは多分嘘だろうって私が勝手に思ってるって感じですね。だから証拠はないし、根拠って言ってもあれですけど、まあ多分その話も嘘だろうなっていうふうに私は思ってます。で、次はまあ、ちょっとお名前出していいかわからないんですけど、まあすごい都内で有名な兄弟の弟さんかな、有名な兄弟の弟さんを、まあ、またぶっ飛ばしたっていうで、首の骨を折ったみたいなエピソードを、いろんなところで話してると思うんですけど、それに関してもちょっとまた先ほどと同じなんですが、まあ、証人がいるよって私にも言ってて、どなたなんですかって聞いて、〇〇さんって言われて、まあ、実際、それも、その〇〇さんって方、さっきと全く一緒なんですけど、まずそもそも喧嘩してるところは見たことがないっていうふうに前にどっかでおっしゃってたっていうのがあったんで、まあ多分嘘なんじゃないかなって思ってて。で、これまた別のそのファンの方。とあるファンの方ですね。先ほどと全く同じなんですけど、とあるファンの方が、いや、あの話本当なんですか？この話本当なんですか？って聞いた時に、その有名な兄弟の方を、まあぶっ飛ばしたっていう話を聞いた。ああ、あれ本当だよって。俺の知り合いのさ、何々さんが見てたからって言った時の、その〇〇さんの名前がまた私とその人では違かったんですよ、結局。食い違ってて。また辻褄が合わないぞっていうところで、多分、まあ、ここまで聞かなくてももう初めから虚言癖っていうか嘘つきって皆さん薄さ分かってると思うんですけど、本当に虚言癖だから、自分がかつて話した話、自分がついてきた嘘を全て把握しきれてないというか、わけわかんなくなっちゃってて、もう話したことすら覚えてないんです、自分の中では。
で、こんなことがよくあって、撮影でやっぱり基本的にはもう丸一日ほぼずっと運転、ほぼ移動みたいな感じなんですけど、まあ彼は免許がないんで、私がずっと運転してるんですよ。すると、あ、そういえば、ひろみさんこの間何々行った、例えばですよ。例え話ですけど、どこどこ行ったって言ってたじゃないですか。あれどうでしたって例えば聞いたとするじゃないですか。そしたら、え、そんなこと言ったっけみたいな。俺そんなとこ多分行ったことないと思うよ。みたいなか、もうそのレベルの虚言。例えば、その今言ったように本の内容でちょっと格好つけたくなっちゃって嘘ついちゃったとかのレベルだけではなく、本当になんて言うんだろうな、嘘のバリエーションが広いというか、日常に至ることからその大きな壮大な嘘まで、ありとあらゆることをもう全て嘘で固めちゃってるんですよ。で、変な話例えるんだったら、今日歯磨きしたって聞いて、あ、やべえ、今日してくんの忘れたわって言えばいいところを、あ、したしたっていうぐらい、例え話ですけど、それと同じぐらいもう軽々しく嘘をつく人っていうか、それが当たり前な人だったんですよね、もう本当に。だから、動画とかでよく私、いや、ひろみさん最近本当物忘れ激しいですよねって言ってる動画が何本かあると思うんですけど、あれは物忘れが激しいんじゃなくて、自分のついた嘘を覚えてらんないから、どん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 話が、わけわかんなくなっちゃって、え、俺そんなこと話したっけってなっちゃってるっていう状況ですね。はい。それとですね、いじめ問題みたいな話があったということを耳にしたんですが、そちらはご存知ですか？私もつい最近、本当に辞めてから知ったことなんですけど、一応事実かどうかで言うと事実なんですね、それは。で、その先ほどもちょっと話に出たと思うんですけど、チームタイソンっていう、グループというか、まあファンの方との交流するグループがありまして、先ほど言ったようにその LINE グループがあって、そこにまあ久保本人もいて、あとはファンの方とかとみんなで交流して LINE をやり取りするっていうグループなんですけど、一応私はもうその時には、それができた時にはもう仕事が手一杯だったんで、そっちまで私把握できないんで入れませんって言って、ずっと最初から最後までそこに参加をしてなかったんですね。なんでちょっと最近知ったんですけど、どうやらその、なんて言ったらいいのかな。20歳ぐらいですね。20歳ぐらいの男の子で、ファンの男性がいて、その方がちょっと病気というか、まあ、障害を持ってる方だったみたいなんですけど、その方を、まあ、LINE グループとか、インスタライブで、久保をヒットにしていたっていう話をつい最近聞きまして、で、まあ、どういうことなんですかっていう実態を聞いたら、例えばその、20歳の20歳のファンの人がパッて LINE グループに入るまで、入ってトークに参加するまでは、みんなでその子の悪口をバーって書いて、面白がっていじったりとかしてて、その子が LINE グループにポッて入ってきた、例えばおはようございますとかそういう感じで入ってきたら、みんなで一斉に送信取り消ししたりとか、そういう、だから一本目の動画でも言ったような陰湿なだっていう話を、まあやめて二日後ぐらいにちょっと聞いたんですけど、私って最初その子の存在は知ってたんですね、もともと。だけど、私は久保から聞いてたのは、まあ、その前にこっちの動画でも出てるファミリーの岩ちゃんって子がいるんですけど、岩ちゃんみたいに自分から面白いことしたいって言ってやってるような子で、面白い子だよっていう風な言われ方をしてて、その当時私インスタライブとかも見てなかったんで、あ、岩ちゃんみたいな子なんだ、いじられキャラみたいな、まあそういう面白い子なんだっていうぐらいにしか認識してなかったんですけど、どうやら周りの方から話を聞くと、インスタライブでその子に、その、例えばズボン脱げとか、パンツ脱げとか、なんかこう、お尻を広げろとか、そういうことをさせてたっていうのを聞いたんですよ。で、私もその話はちらっと久保から聞いてたんですけど、まあその先ほど言ったように自らやってて、まあそういう岩ちゃんみたいな感じで自分の中で面白いと思ってやってる子だって聞いてたんですけど、実際周りの方に聞いたら、いやそうじゃないよって、 LINE グループでもそういういじめもあったし、インスタライブでもそういうのも全部強要されてたんだよって聞いた時に、あ、ちょっと申し訳ないなっていう気持ちにもなりましたし、私もなんか、まああいつが虚言癖だって知ってながらも、やっぱり岩ちゃんみたいな子って実際いるっていうか、岩ちゃんがそういう子だったから、あ、同じような子なんだって軽く思っちゃって、なんか深くまで知ろうとすることもなく、私もなんか見過ごしてしまったっていうところはあったんですけども、実際まあその情報をくれた方に聞いたら、そのチーム体操内でも、まあある人が
こんないじめみたいなことするためにこのチームをやってんだったら、俺はこんなクソみたいなチーム抜けるわって怒った人がいたらしいんですよ、そのファンの中でも。で、あ、そんな人いたんだって、そういうこと言う人もいるんだって思ったら、その発言をした人に対して久保が、てめえふざけんな、俺に言ってんのかよみたいなことを言ってたらしいんですよ。やっぱりその話を聞いた時に、まあ奴はクソだなっていうのはもちろん変わらないんですけど、やっぱ人のお金盗むぐらいだし、クソだしゴミなんですけど、なんだろうな、そうやって悪いことをしてるって気づいて怒って正そうってしてる人に対しても、てめえみたいな感じで、俺様の言うこと聞けよみたいなこと言ってて、マジでキモいなって思ったし、やっぱり、ね、そういう障害のある子っていうのを、ちょっと私はそれ知らなかったとはいえ、やっぱり後から聞いても胸クソ悪いというか、まあ、そもそも20歳ぐらいの子って普通にそういう、例えば障害がない子だとしても、あまり物事の判断そこまで、じゃあ例えば38歳と20歳の子だったら、物事の判断をつけれるかつけれないかで言ったら、やっぱり全然違うわけじゃないですか。そこまでまだ社会経験もない大学生ぐらいの、ね、まだ言ったら子供みたいな子に対してそういうことをさせてたっていうのが、本当になんか人としてやっちゃいけないことだし、お金盗むだけじゃ飽き足らず、マネージャーのマネージャーの金盗むだけじゃ飽き足らず、裏でまだそんなことやってたのかと思ったら、本当に気持ち悪いやつだなと思いましたし、そうですね。でもマネージャーさんが今回マクロ動画を出そうと思ったきっかけは、それなんですか？そうですね、まあそれだけではないんですけども、もちろん他にもいろんな要因もありますけど、その理由の一つの中にはやっぱりそれもありますね。もうとんでもねえ野郎だなっていう、その一言に尽きるというか。あとは一本目の動画でもお話ししたように、まあ私だけじゃなくて、お金を盗まれた被害者って他にもたくさんいて、まあそれをですね、まあ聞いて、こいつもダメだなっていう風に判断して、今回動画を出そうっていう風に思ったっていうところはありますね。で、まあ最後、そうですね、今回の動画ではちょっと最後の話になるんですけど、結局ですね、まあちょっとその、まあインスタライブの話とかは置いといて、お金の話に戻るんですけど、まあ3月にお金を盗まれ、5月にそういう陰湿ないじめが始まり、気持ち悪いなこいつと思いながら、まあ耐えて毎日投稿してる中で、結局ですね、私がそれを久保に対して問い詰めた時があったんですよ。問い詰めたっていうか、まあ完全にブチ切れて、どういうことだって言ったことがあったんですけど、それが結局3月に発生して、言ったのが7月なんですね、4ヶ月後なんですけど、まあちょっととある件でゴタゴタしてる時があって、もういい加減ちょっとあれだと思って、久保に直接ですね言ったんですよ。まあお金を取りましたよねっていうふうに問い詰めまして、で意外にも否定することも切れることもなく、素直に本当に申し訳なかった、もう俺が悪かった、申し訳ないって一回目で謝ってきたんですよ。あれ、なんか素直に謝ってくるってことは、まあ認めるというか、謝ってきたと思って、で本当に申し訳なかった、もちろんお金は返すし、まあまたもう一度ついてきてくれなんて俺からは言えないんだけどっていう話だったんですけど、まあ本当に反省してるっていうことで、もう二度としない、もちろん二度としないし、本当に心を入れ替えて頑張るっていうふうに言ってきたんで、じゃあ分かりましたと。別に私も3月に会ったことで、まあイライラしてたし、ムカついたし、ふざけんなよとも思ったけど、一個だけ、やっぱりその、お金のことだけじゃなくて、なんていうの、その先ほど言った5月の話だったりとか、そういう、こっちはお金を取られたって分かってながらも、毎日仕事してたのに、それをバレてないと思って調子に乗って、そんなことやってたのが本当にムカついたっていうのを言ったんですよね、自分の気持ちとして。まあ一個約束してくださいっていうことで、今後、まあ私に対してまず嘘をつかないこと、何かしちゃったとしても、もう起きたことはしょうがない。やっぱり私はマネージャーなんで、実はこういうことが起きちゃったんだけどどうしようって相談をちゃんとしてほしいっていうふうに言ったんですよね、正直に。で、まず嘘をつかないこと。当たり前ですけど、人のお金をもう二度と盗まないこと。それと、まあちょっと後々の動画で話すんですけど、私のまあ愚痴はいいんですよ。それは本人にも言ってるんですけど、やっぱり二人で一緒にやってるからお互い愚痴が出ることだってありますよ。あいつ最近マジムカつくとか。そんなのは別に私だってあると思うから全然それはいいですよって本人にも言ってたんですけど、事実であることの愚痴。例えばの話ですけど、マネージャーが仕事しねえんだ。
っていう、本当に私が仕事をしてなかったとして、その愚痴とか、なんか気に食わねえ、ここが嫌なんだ、あいつはこういうとこ直してほしいんだっていう愚痴はいいんだけども、やってもないこと。例えばですけど、極端な話、私が人のお金を盗んだとか、人のなんか物を盗んだとか、まあ、極端な話ですけどね。私がやってもないことをまるっきり話を作り上げて、私を貶めるような嘘を周りに言いふらすとか、そういう悪口を言うのはやめてくれって言ったんですよ。まあ、後々話すんですけど、実際そういうこともあったので、二度とそういうことはしないでくれって。まあ、今言ったこの3つって、当たり前のことというか、普通人がしないことなんですけど、彼はしてしまう病気なので、そこは今後二度とやめてください。それだけでいいですよ、約束してくれるのって。あとはもう今まで通りやっていきましょうよって。別にその件があるからって私が優位に立とうとか、なんか、言うこと聞かせて全部自分が乗っ取ってやるみたいな気持ちはないから、また一緒に一からやっていきましょうよって。私はあくまでマネージャーだから、ヒロミさんを支えられるように仕事ちゃんとやっていけますからって言ったら、もう本当に二度とそういうことはしない。で、嘘もつかない。二度とお金も取りませんっていうことだったんで、じゃあ、もう私も、今回はこれで許すから明日から普通にまた頑張りましょうって言ったんですよね。それが7月なんですよ。で、分かった、本当にありがとうってなったんですけど、まあ、そこから続々被害者が出てきて、結局私が辞める1月の2週目かな、辞めたのが2週目なんですけど、もうその辞める頃には私が把握してないところでまた被害者がいたんですよ、結局。で、最終的にはそこでまた被害者が直近でもいたんですよっていう話を聞いたんで、あ、もう無理だこいつはって、もうバカにすんなよと思って、ちょっともう被害者そんだけいて手癖も治んないで嘘つきでどうしようもないっていうところがあったんで辞めることにしまして、でそこで腹の虫が収まらなかったんで、これはもう暴露するしかないと思いましたし、あとはこの動画を出さないとまたやっぱりその一部まだ久保のことを信じてるファンの人がいるんですよ。まだ応援してくれてる人ってやっぱりいて、そういう人がまた多分お金を盗まれると思ったんで、これを出さないと結局みんなお金をまた盗まれて嫌な思いすることになるなと思って、出さないといけないなと思いましたし、あとはもう個人的に腹が立ってるっていうのが理由で今回こういう動画を作らせていただきました。あと3本ぐらいは上がると思うんですけど、その中の動画で、私と被害者の方と話す、動画をまあ出すんですけども、そのうちの1本はですね、被害者の方が顔出しして話をしてくれるので、その時にですね、まあ、証拠というか久保がお金を盗んだことを認めて謝罪してる証拠だったりとか、まあ、いろいろそういったものもちゃんと証拠として提示しますので、まあ、ちょっとでも多くの人にこの動画広まって、もうとにかくタイソンはやべえやつだということが、まあ、広まって被害者がこれ以上出なければいいなっていうような気持ちでいますので、まあ、ちょっと動画長くなってしまうんですけども、ちょっとまあ引き続き続きの動画も見ていただければなっていうふうに思います。ありがとうございます。将来のお金の不安をなくしませんか？投資未経験者でも最短で稼ぐスキルが身につく超実践講座、日本投資アカデミー。あなたはこんな不安はありませんか？将来子供のためにお金を残せないかもしれない。仕事がいつクビになるかわからない。今の収入では老後2000万円問題が心配。そんなあなたに朗報です。日本投資アカデミーでは投資歴10年以上のベテランが指導。株式、為替投資で稼ぐためのトレード手法やお役立ちツールをご提供。少資金からでも毎月30万円以上の副収入を投資で目指せる。一生困らない投資テクニックが身につく。行動しなければ将来の経済的不安はなくなりません。詳細は公式 LINE、公式 YouTube にて。